皆さんおはようございます。本日は2023年8月7日月曜日でございます。本日の全国のお天気はおおよそ曇りか雨です。やっとカンカン照りの猛暑日が終わりましたね。今日だけだと思いますけど、ちょっと気が休まるんではないでしょうか。さて本日の勝手にラッキーアイテムはとろろそばです。とろろじゃなくてもいいおそばが食べたいおそばを食べましょう。さて本日19日より私の新モデルお披露目配信がございますので、よろしければ皆さん見に来てください。お仕事の方は憂鬱な月曜日ですが、なんとか気合を入れて頑張って、お休みの方はきっと休日働いてきた方だと思いますので、しっかり体を休めて気をつけていってらっしゃいませ。